闇の中に浮かんだ途切れたビジョン目の前。はい、始まりました日刊マインクラフトの時間でございます。ボイス、今回もプレイしていきましょう。私が FB37 です。そしてこの私はとうとう全てにケリをつける力を手に入れた男、キックンマーク2です。あたりアルマットです。ようです。はい、というわけでなんかツタ魔法をかけたやつがいるなすげえうざってえなこの魔法動けねえな、あとどんぐらい動けねえなこれ、あと12秒も動けねえなこれはいはい、あ、皆さんあのね、そんなはっちゃけて魔法一斉に使わないでください。一つずつ説明していきますからそんな子供じみたことやめてください本当に。はい、まずですね、エオヨさん、はい、今回またエンダーのガーディアンを倒しに行くんですけども、まあ、前回の反省点としてまずエンダーのガーディアンのサイレンスがきつかった。そうですね、魔法使えなくなるのきつかったですね。なのでそれをどうにかするべくエオヨさんがこんな魔法を編み出しました。はい、行くぞ。何、ほらほら、これ何、これドローンですねこれドローンだね確かに、これ何かと言いますと、状態異常状態になった状態で、このルーを状態異常状態になった状態で踏むとディスペルの効果が発動するので、まああれやね、状態異常状態が治るってことですね状態異常状態が治る状態が治る状態状態が状態異常状態の状態が治るってことだよね。状態異常状態の状態が治った状態になるっていう状態、そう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 、完璧やねなんかで、ね、今これたまになんかバグってね、あ、ほんとだ、消えた。なんか先行きが不安だな、増えるという、まあ、大丈夫かまあまあ分かった。そして、あいつ、多属性の魔法で攻撃しないといけないので、僕がフリーズの、ビーム魔法を作りました。なので、これで、若干属性に幅が出て、キックンもライトニング属性のビーム魔法を打ちました。キックン、それね、頭のところの青いとこから出てて、なんかそういうあれらっぽいよ。そうそう、あの X 面みたい。ハハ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 ハ、ほらちっちゃくなっちゃった。 What? ほら、あ、ちっちゃくなったらビームも当てづらい。キック、変なとこからビーム出してる本当だ、めっちゃ真上からビーム振ってる、キックのあれちっちゃくなったら、しかも当たり判定めっちゃちっちゃくなるから、ビーム当てづらい、めっちゃ。あ、そうなんだ、こいついて、でもパンチ上、え、上の方なの、ほんと上の方だ、死ぬなるほどね。はい、というわけでこの状態でエンダーのガーディアンを飛ばしに行こうと思います。はい、皆さん準備はいいですか。あいつ絶対許さねえ、もういる、いや、いるだ、まだ、あ、いるいるいる、どっかにいるぞ。え、前の、あ、真ん中にいんのか、野放しになってるやつ。ああ、てか敵、ああ、いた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 、来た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 、いたいたいた、ああ殺光でサイレンス食らいました。エオさんお願いします。殺光、これじゃね、お前ら、そういう空中に浮いてんじゃん。ああだから、いやでも基本的に空中に浮いてた方がいいよ、さすがにこの状態だと。ルーンが浮いても意味なくね。まあ確かに、じゃあ雑魚敵とかじゃなきゃいけない。ジャンプしながら戦ったらいいんじゃないの。紫の結局何だったの。ディスペル発動しない。それ多分だほらほら、いろいろいっぱい置いとくから、ほら、よし、いいぞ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 、ほらほら、もうバグってしまえ、この世界の。エンダーのドラゴンどこ行った。
俺の下もうスキル踏めヘンダーのドラゴンじゃないだろ。俺一応ワープ防止魔法もつけてるはずだから当て続けてる限りはワープできないと思うんだけどな。ら暗いもう使えない。今どこ行った？行った上上上下下下よし、どんどん多属性の魔法を当て続けろ。回復するからな。一属性だと。いいぞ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 。うわぇ、これは多分いいわ。死ぬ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 。よし、どこ行った？多属性魔法使ってたらもうこいつただの。おー、跳ね返してきた。いや、よし、こう一斉に攻撃してると。行くぞ一斉ので、ほら、行けー。ほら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 、舐めるなよ、魔法使いよ。こらぁ、死んだー。なんで仲間に殺された。仲間、俺が殺したのかな。うわ、なんだって今スターストライクが降ってきたもん。スターストライクは俺じゃないぞ。魔法に殺されたって出たぞ。あの、エオさん、はい、いいっすかね。なんすか、いろいろ言っていいっすかね。なんすか。その魔法はまずこいつを一回倒してから使ってほしかったですね、僕はね。なるほどですね。その魔法はですね、僕がエオさんに与えた超最強魔法です。ああ。エリアエフェクトで、ファイアストームとブリザードとスターストライクをかけるという紛れもない最強魔法なんですけども。な、一瞬にしてかき消えたってこと。そうだよ。しかもあの、死んだよ、そんな強いか。めっちゃもう最強ですよ。多分それを使えばエンダーのガーディも一撃倒せるはず。ここ穴の下にも落ちてる。どこどこ。ちなみにでもキックになったの多分 FB だね。うん、そう出てた。スマホ使えへん。ああ、じゃあ置きますか。なんか違う人のアイテムまで拾っちゃった。いろんなアイテム拾ったぞ。くれくれ。でもまだエンジャーのガーディアン全然平気じゃん。でも多分ね、あいつ動きを止めないとダメだから結局。いてぇ、ちょっと待って、俺のアイテム返してくれ。この穴に来い。穴安全だ。全機全機穴安全。いや、やっぱワープがめんどいな。はい、おい、おい、センキュー。魔法書はない、俺じゃない。魔法書は知らんぞ。ないぞ。うわー、ソウルバウンドつけると逆にロストすんのかもね。え、俺今つけてたけど大丈夫だったよ。マジで俺の魔法書ねえよ。燃えたかだ。いやー、エグビ、あとヘルメットをあげるちょうだい。俺もう何もできねえや。やっと半分だぜ。長いわこいつ。歴史あるわ。途端にやりにくくなったわ。だから言ったろがよ。テレポ防止の魔法は本当に良かったな。いていていて、倒せ。おお、いいぞいいぞ。止まってる、今動き止まってる。すげえ、ボリボリ減ってる。どこでどうなってんの。暗いです。暗い暗い暗い。キックいいぞ、キックいいぞ。うおー、いけー。暗い。よしよしよし。あ、どっか行った。よし、あと4分の1。いってってって。わあ、来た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 。よし、やれやれ。おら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 。この消えた。使えない。攻撃したら、攻撃するとき言えず絶対。めっちゃ回復してる。言えず絶対。言えず絶対。言えず絶対。うわ、いっせーので。いやー、なんでそんな回復してる。暗闇になった。わからん。跳ね返ってくる。もう使っていいっすか、あれ。さっきの時は、いいよ、使っちまえじゃん。ほら、モリモリ減るぞ。そりゃそうだ、最強魔法だぞ。それだけでいいんじゃねえの。禁獣だぞそれは。でも MP めっちゃ使うんだよ。マナコスト5万使うからね。でもそれ5回ぐらい使ったら倒せるぞ。倒せる倒せる。だってしかも三属性合同魔法だから。ただこいつが止まってないと使えないぞ。わー、暗い。真っ暗森の歌。え、おい、今使えないのか。いけるか。おお、いったいったいった。これ倒せんじゃねえか。おお、いけー、最強。いや、いける。倒した。強、この魔法強強。いやー、倒した。めっちゃ苦労したな。一回帰りたい。
帰ろう帰ろう。エンディング見るか。またエンディングだぞ、泣けよ。ああ大変だった。ここ入るたびエンディング流れるの勘弁してくれ。まあでもテレポ防止魔法と今のやつを組み合わせれば多分すぐ倒せると思う。確かに。そうだね。ちょっとやってみよう。はい、というわけで、エンダーのガーディアンレアドロップ目指してちょっと頑張りましょう。おい、今回ですねディスペルの魔法ちゃんと作ってきました。キックン使ってみてください。そう、このエフェクトが出てる間はここに入れば状態異常が治るので、おキックンが癒しのクソドラゴンになったわけだよね。うるせえ、俺を動かすな。俺に触るな、はい、あと一応止めれるような魔法も作ったのでそれでやってみましょう。いけいけ、こうやっても大丈夫なんだろう。こうやっても強えと思うんだよこいつね。なんかはい行きます、はい行きましょう。来たってすぐ下降りるあいつ、はい、あいつ下好きや。一瞬ですげえダメージ食らった。なんやねん。いやダメージこいつ結構やっぱ魔法ダメージ強いと思うんだよね。よし早速俺が魔法使いねえ。あー待てよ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 、やってやってやって、ほいほい、おー助かる。動くん、とりあえず足止めてくんないと。どこ行ったの、うん、僕足止めようと思ったんだけどブリザード解放してなかったわ。むぅはい、だから一回帰ります。エンディング見に行ったぞ。ボスを目の前にしてエンディング。早くあの強い魔法使ってくれ頼む。おーしよくやった。よしよしよし、まともにヒットしてる、まともにヒットしてる。オッケーオッケーオッケー。やばいやばい、俺が今度魔法使えない。あったあったあった、おい、いいぞ。でもこいつやっぱこういう状態でもまだ強い、よしよし、いけるぞ、やれ、いけいけ、やれやれ、よしオッケーオッケーオッケー。ブエドーン、なんでだよ。ああブエドーン、あいつなんなんだよ。絶対巻き込まれんの俺。卑劣な魔法を試験だよ。近いんだなこれが。結構離れてるように見えんだけどね。あともうちょい倒せる、もうちょいだ、いいぞ倒せ、魔法いけるか、ほら暗い、危ねえ、近づきそうだった、倒した倒した、倒したか、倒してないよ、倒してないんかい。お前に何を見せられて現実かけられてんじゃねえよお前。目の前からいなくなったから死んだかなと思って。ちょうど消えたね。まだたまんないっすね。あともうちょい、あともうちょい、誰か魔法当ててくれ。ちょっと待って、どこ行った、どこ行った、あ、エオエオ溜まった、溜まったか、溜まったけど、あエオエオ行け、すべてを巻き込め、よしやれ、よしそこか、ほらオーケー倒したぞ。危ない、近づかない、まだ近づかない、落とした落とした落とした、なんかある、なんかある、なんかある、あれあれ、あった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 、クソだ、よっしゃーゲット、やったエンディング見ろ、エンディング、よっしゃエンディング見に行くぞ、エンディング、よっしゃやった、これこそ真のエンディングだ。完全の再開してほしいです。まだやってんのかよ。よっしゃ帰るぞキック、よっしゃエンディングだ、ドゥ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 、よっしゃ、何が手に入った、入った、さあ、じゃあ早速アロマが拾ったのかな、入っただけじゃもうあんまり変わったようには見えない。そうなんですよ、これは履いてとあることをすればなんかなるらしいぞ。ちょっと待って、何とあること俺も説明を見なきゃ。ねシフトジャンプで重力が反転する、はやってみ、おー俺ロックマンにこんなステージあった。すげえ、世界反転してんの、これどこまで行けんの、いやもうあのあれだって最高高度に達すると自動で解除されるって。自動で解除されたら落とされんじゃないの。まあ落とされるだろうね。でも落下ダメージ食らわないんじゃない、下手したら。グラビティデイズじゃん。
すげえ。外行こう。ちょっと見して見して見して。使え。グロビティーゼー早いね。わー、維持できません。全然世界からも飛んでったわ。落とされた。違うとこに落とされた。完璧に飛んでった。これどうだった？あ、帰ってきた、帰ってきた。帰ってきた。死んだ。死んでんじゃねえかよ。死んだんかい。さすがに殺された。落下ダメージは向こうじゃないみたいです。ダメじゃん。いや、アロマ俺にも使わせてくれ。待って。こんな楽しそうなアイテム。よし。天井があった方がいいんだよね。まあ天井があった方がどんな風になるの？本当に世界が反転するの？うん。へえ、すごい。あそこ今使ってみろ。今今使ったら俺死ぬだろ。ここら辺かな。よし、行くぞ行くぞ。結構なスピードだよな。えい、うわあ、やってした。死んだ。それは死ぬわね。そりゃ死ぬわ。落ちてきた。落ちてきた、落ちてきた、やった。はい。落ちた判定になるのか。マジで？そりゃそうだ。天井に落下してるからな。ああ、重力は反転する。これやばいアイテムだ。俺使わない方がいいですよ。それ使ってちょっと俺にも貸して。すごいね。でもまたお前それ壁に当たるぞ。だからシフトジャンプで。おおおお、逆になった。この低い、ちょっとね、高くジャンプした方が面白いよ。逆になったけど、なんか気持ち悪い。段差は登れないな。ジャンプしたらどうなの？あれ、ちょっとしゃがんでるね。あれどうなってるの？俺ちょっとおかしいことなってる。ちょっと待って。でも俺おかしい。反転もしないし、もう。あれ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 。え、反転はしてるぞ。あ、直った。帰ってきた。今、ダメージ食らってたけど。この状態で反転するけど、ああ、こういうところで反転したらなんかだあかんわ。の段差登れねえし、ジャンプはできない。ジャンプできないの？ジャンプできない。へえ。まあだから場所による、高さによるんじゃない？高さによるのかな。ここちょうどいいんじゃない？ここ、あ、ここちょうどよさそう。よっしゃ、やってみ。行ってきます。どう？やってみ。あれ、できないわ。うわ、気持ち悪い。落ちてきた。何やってんのこいつ。やべえ。何やってんのこいつ。どうなってんの。すげえ気持ち悪い人になってる。なんやねん。面白いこれ。まあというわけでこちら、あんま使えないな。エンダーブーツでございました。誰も拾わない。別にそんないらない。だってこれ死んだだけだもん。俺が持ってる。はい、というわけでじゃあ今回はこんな感じにしておきましょう。はーい、じゃあ全世界のみんな、バイバイ、さようなら。